歌い手グループをよく紹介してたんですけど、その紹介してた新人歌い手グループがどんどん解散していくっていう、なんか清水の呪いって言われてるんですよね。なんとですね皆さん、僕が紹介した新人歌い手グループがいつの間にか3組解散してました。なんでそれ紹介したいと思います。こちらのピアジェムっていうグループが解散しました。はい、大切なお話がありますと。いつもピアジェム応援してる時ありがとうございます。メンバー4人の話だった結果、ピアジェムは解散することになりました。詳細につきました公式配信録画参照お願いします。当然ご多くなってしまい本当に申し訳ありませんでした。これから個人活動になりますが、今後の4人をどうかよろしくお願いします。最後にここまで我々ピアジェムたくさんの応援してくださり本当にありがとうございます。まあ多分どっかに紹介動画があると思うんですけど、まあ解散と、で何で解散したか録画にあるってあるんですけども、めんどくさいんで見ません。とりあえず解散したという事実。次もう一組目ですね。これまでアベリアを応援してくださった皆様、並びに作品制作にかかってくださった皆様、本当にありがとうございました。今後とも各メンバーのことをよろしくお願いしますと。このグループも解散したと。解散理由がこちらですね。このためアベリアは解散することになりました。理由としましては、メンバーが多忙なためスケジュールを合わせることが困難となっており、納得に活動できる見込みがないことがあります。メンバー5人で話したい今回の決断に至りました。これまで長い間アベリアを応援してくださった皆様、並びに作品制作にかかってくれた皆様には深く、感謝申し上げます。なおメンバーそれぞれ活動を継続しますので、レンソリン、ゲントリン、ダンドリン、キャンシン、キャンレトウィンをこれからもよろしくお願いしますと。解散いたしました。で次ですね、なんかアカウントが消えてて何で脱退したのかわからないんですけども、こちらですね、僕がずいぶん前に紹介したバカ恋っていう歌い手グループがあったんですよ。グループも解散して、でこの緑の子は配信者を辞めました。公式ツイッターを見てみるとアカウント消えてます。ポケ画面、またこれもう本当にパッパ説明してるけど、普通に3つ解散したっていうね。また新情報ね、ポケ君、さっきのピアジェムのオレンジの子も引退してるらしい。これ呪い？俺の本当にこれ呪い存在する？っていうことでね、3つの歌い手グループがまたね解散してしまったってことでね、えぐいな。まあぜひね、生き残ってる歌い手グループはね頑張ってほしいです。はい、あとね、これは毎回言ってるんですけど、僕は何にも悪くないです